12月29日1日の取引を終えました。日経平均株価は昨日に比べて75円と45銭安 33,464 円と17銭でした。トピックスは 4.37 ポイント高の 2366.39 でした。小幅まちまち、日経は小幅安、トピックスは小幅高で、引けています。今日で1年の取引を終えています。今日のプライム市場全体の 63%、 1050銘柄が上昇、下落したのは全体の 32%、 544銘柄でした。グロース250指数は 1.09 ポイント安、 0.1% の下落でした。日経平均株価の冷やしチャートです。日経平均は高値圏で十字足と、上にも下にもなかなかいけないという、年末らしい動き、手締まいがあって、方向感としては特に出ないという、週末ですとか月末らしい動きとなりました。日経平均株価、年末の終値としては3万3464円でありますが、この水準、株価水準というのは、バブル絶頂期の89年の年末以来の高水準となっています。また日経平均株価今年の年間上昇率が、大体 28% であります。ここ最近では2013年アベノミクス開始時に年間で 57% 上げたというのがありますが、株価の上昇率としても2013年の 57% に次ぐ今年は 28% でありました。株高だった年ということになります。今日は年末手締まいムードとあって主力銘柄は大きくは動いていません。トヨタ自動車、7203トヨタ、34円と50銭高 1.3% の上昇でした。また東京電力ですね、こちらも 1.8 円高 0.2% の上昇ということで、主力銘柄は年末手締まいムードということでほぼ大きく売られたり大きく買われたりという状況は確認されませんでした。今日の東京市場、今日1日の動きとしては小幅まちまち、日経平均株価小幅で引けていますが、年間上昇率では 28% と、株価水準、年末の株価水準としては1989年のバブル以来の高水準で1年の取引を終えています。以上、大引けの模様を東証アローズからお伝えしました。